今日で9だよね。10いってない。あ、10か。あれ、6、7、8、9。最初6箱開けて、9か10なんだけど、ま、今日でもしシークレット出なかったら、出なさすぎだよな。シークレット。さすがにシークレットとはいえさ、もうそろ、2体目出てもいいよな。今日で出なかったらマジで、まあ、9だと思うんだけど、9分の1、9箱分の1。まだ1個しか出てないからさ、9分の2ぐらいは欲しくない？さすがに。さすがに9分の2ぐらい欲しいだろう。今日、いやでも一気にさ、2個ぐらい出ねえかな、シークレット。いやー、5体狙うの無理かもしんないね。さすがにちょっと、調子乗りすぎたかもしんない。5体、いや、すごい出来が良かったからさ、あー、霧島ももうマジすごい来てるわ。10体ぐらいあるんじゃないかな、霧島。めちゃめちゃ来てるよ、霧島。かなりかぶってる。霧島つゆちゃんあたりがかなり来てんだよね。あんま出てないのが爆豪、とどろき、雷電気、あとデクもそんな来ないかな。あ、割れてるもん。やべやべ、これ食べるときに飛び散ると大変だからね。まあ、どうせね、溶かしてあのケーキにして食うんだよね。あの前あの動画でとかあのケーキ、チョコレートケーキ。あれにして食うから別にいいね。拾うのがさ、大変だからちょっとね、慎重にね、いかんだね、慎重に。どうだ。あー、出ないかー、くそー。雷電気。でもね、雷電気もなかなか、レアなんだわ。あんま来てないレアだからさ、せっかくの完結記念チョコエッグ、ヒロアカチョコエッグだからさ、完結した時のチョコエッグだからさ、記念のね、シークレット、5体は欲しいんだけどな。やっぱちょっと甘かったかな。来ないわ、なかなか。さすがにちょっともう、あー、プレゼントバイク。プレゼントバイクすげえ出来良かったよね。最高の出来だったわ。ただシークレットがね、やっぱ今回一番気に入ってるやつだから。まあね、なかなか出ない方がさ、シークレットって感じがしていいんだけどさ。でも出なさすぎても困るじゃん。出なさすぎてもきついじゃん。泣けるじゃん。だからもうそろ、あ、これ重いぞ。違ったわ。二郎強化じゃない。全然違った。カットして恥ずかしい。やべ。もう右半分終わり。嘘だろ。マジか。ワンボック、でもワンボックスはね、結構被るはずなんだけど、今のところね、ワンボックスはね、被ってないから、左半分で被りまくるのかな。ちょ、一個も被らない箱に出会ってみたくない？一個も被らない、ラインナップ。ちょ、未開封のだからさ、内訳はさ、あ、ほらね、もう被った。霧島。そこ、打ち砕かれたわ、その夢が。一個も被らない箱に出会うって。で、こっからが左半分で。いや、無理かな、マジで。頼むよ。いいじゃん。もう一体ぐらい、くれよ、もう一体ぐらい。もう一体ぐらいいいじゃねえか。まあ、5個は無理にしてもさ、3個ぐらいは欲しいじゃん。3個、まあ、売ってる限りはさ、買い続けてチャレンジはしようと思うんだけれども、いやー、いつなくなるかわかんないじゃん。だから早めにちょっと出したいんだけど、え、そんな出ない、え、みんな何個出た？シークレット。マジ全然来なくない？ちょっと頼むよ。あと、ミリオ出して、ミリオ。ミリオ欲しいんだよ。ミリオシークレットに来てほしくない？ミリオ。シークレット来てほしいな、ミリオの。さて。いや、これ違うな、軽いな。これなんか軽い感じ、ほら。霧島出すぎだろ。お前、たださえめっちゃ被ってんのに。ただでさえめっちゃ。シークレット来ないかもしれない。嘘。マジ？シークレット頼むって。なんでそんな出ねえの？頼むよ、シークレット来てくれ。シークレットよ。いいだろ、もう一体から来て。あ、軽いな、つゆちゃんかな。すごい軽い感じが。あ、とそら、常闇くんだ。一番軽いの、常闇くんだった、今回。常闇くん。いやー、常闇くんかっこいいんだけどな。ちょっと、今、シークレットを出してほしい。常闇くん、頼む。頼むぞー。いや、ちょっと、頼む。今日も出ないの。うっそ、今日絶対出ると思ったのに。なんか今日も出ないフラグが、やばい。頼む、シークレット。うわーデク、でもデクは少ないから。オッケーオッケー、デクね。ありがとう、デク。やべ、もう最後。ふざけんなよ、マジか。9箱開けて1個？出なさすぎじゃね？次回出たら次回10箱目のはずだから、あれ10かな、今日。今日10か9なんだよね。まあ、次回10だとして、出なかったらさ、10箱分の1だよ。まあ、出たら5箱分の1ぐらいだけど、いやー、でもそれでもやっぱきつい。シークレットなんでこの出ねえの、マジで。頼む、これシークレットじゃありません。願う、シークレット握力。シークレット握力、パークレッシュ。頼むぞ、シークレット5体までまだまだあんのに。ちょ、あと4体ゲットしなきゃいけないんだぞ。あー、ギリ
霧島今日霧島でいいじゃねえか。めっちゃ出たな霧島。霧島お前ただでさえさ、いや霧島よ、ただでさえお前出まくってんだから、もうちょっとお前考えてくれよ。お前いいんだけどさ、4個だぜワンボックスに。あと雷電機は2個。やっぱワンボックスに被りまくるな。被らないワンボックスに出会ってみてえわ。次回もね、できればこの未開封のやつで、あの店多分未開封で置いてんだよね。だからそれゲットしてきて、ちょ未開封のさね箱で一個も被らない、いやねえからそんな一個も被らねえさ、欲しくない、ちょっと狙ってみたいよね。いやーシークレットでねえな、くっそー。あと常闇君も嬉しかったわ。常闇君結構来てるんだけどね、ちょっとかっこいいから、なんかシャドウ作れないかな、ねクリアパーツでシャドウ作りてえな。いや最高のクオリティだわ。なんとしてもシークレット出さなければということで、今回のワンボックスの内訳はこんな感じになりましたということで、また次回ね、次回こそ、次回おそらく10箱目だからさ、記念すべき10箱目突入会ということで、なんとかシークレットを2個出したいね。ワンボックスで。ワンボックスで2個出したいな。いやー、くっそ。でもまだ売ってるとは思うから。まあ、そこの点に関しては安心だよね。もうないやつとかもたくさんあるから。まだあるからさ。まだちょっと安心して勝負できるから。売ってる限りはね、なんとか勝負し続けるから、5個ゲットできるまで。なんとか5個ゲットしたいな。くっそー。いけるかじゃわかんないけど、何個までいけるかわかんないけどね。ちょっと頑張ってみるわ。記念すべき、ね、最終回。完結記念のチョコエッグだからな、ヒロアカのなんとかシークレットコゲットしてる。いや、難しいね。やっぱり、ね、現実は厳しいわ。次回こそは絶対とりあえず出すぞ。1個は出す。絶対に。